司法書士の重森です。大阪市内出張無料で天王寺で司法書士をやっております。まあご高齢になられてお身内の方がおられなくて、その第三者というか、まあ親切にしていただいている人にお世話になっている方っていうのが結構おられます。でも第三者の方なので、まあ血縁関係がない状態で、まあこう介護というかお金の管理とか、まあいろいろこう銀行に連れてってもらったりとかっていうののお世話を頼んでいる方おられます。ただそのままずっと行ってしまって、自分が認知症とかになってしまったら、その第三者、まあお世話になった方に、まあ、報いることができないというか、その第三者ですので血縁関係がないので、まあ、認知症とかになる前、まあ、判断能力がある時に、まあ、遺言を書いておくとか、ある一定の金額を贈与しておくっていうことをしておかないと、その方にお世話になったとしてもですね、その報いることができないということになってしまいます。ですので、まあ、お元気な時にちゃんと生前にある程度ちょっとお金を渡しておいて、で残りの金額は遺言でもう万が一の時にはあげますよ、だからまあ面倒を見てくださいということで、まあきっちり法律的にちゃんとしておけば、第三者の方でも間違いなくこうお世話してくれるというような状況が作れると思いますので、まあご検討ください。そういう遺言とか生前の贈与に関しては当事務所でお手伝いができると思います。詳しくはこちらご覧ください。当事務所の連絡先です。以上、司法書士の重森でした。